今日なんと4回目かよ。どんだけっていう感じで。そう、終わり頃30分近くなったり数字赤くなるとさ、ほんとさっき言ったけど今日が乗ってくるっていうか、ほろ酔い、酒飲まないんだけど、ほろ酔い加減、歌酔い加減になってきて、なんかね、飲み足りない、歌い足りない感じ、もう一軒行こうみたいな、3軒目の店ごとみたいな話になっちゃうんだけど。で、まあ9時前だからまだいいよね。遅くも9時までは、うん、いや、9時にはやめなくちゃ、近所迷惑だから。まああまり大きなこと出してるわけじゃないんだけど、じゃあ、あまり歌ってない歌を今日は結構立て続けにやっちゃってるんで、ほとんど吉田拓郎ばっかりなんだけど、さっきあの拓郎ソングノートからあの iPad で写真一枚一枚撮ってきたので、それをまあ拡大して、あのリアル本は文字がちっちゃくなっちゃって、昔読めてた小さい文字が読めないんで、 iPad でそれを写真に撮って、拡大すればまあね、指で広げれば読めるからって。じゃああの拓郎オンステージという、まあ、超古いあのコンサート、渋谷のジャンジャンでやった渋谷のね、あの公園通りって坂道、公園通りだな、渋谷パルコのあった通り、緩やかな坂道があって、そこ登っていくと、歩道からすぐ地下に伸びている階段があって、そこジャンジャンだったんだけど、あ、ここがあのジャンジャンかと思いながらいつも通ってた時あったけどね、仕事関係で一度も入ったことはないんだけど、あ、そこで吉田拓郎伝説が、夏休みがあそこで最初に吹きられたんだと、吉田拓郎とミニバンドはあそこに出てたんだなぁなんて感慨持って見てたけど、でペニーレーンっていう原宿のペニーレーンって店もいい、どこかわからないままいつの間にかあるのやらないのやら、じゃんじゃんペニーレーン一度は見てみたかったなと、入ってみたかったなと、そのじゃんじゃんでやった録音版のタクロンステージの友達というメインタイトルがついて、その表題作友達、長いね前振りが。やるせない思いを胸に、友達は去りました、今日という日の来ることは避けられぬことだったのでしょう、友達は遥かな旅路に、今一度立たないかと手を取って震える声で言ったけど諦めたのでしょう、果てしなく広がる夢と、自由とが欲しかった、果てのない長い道でも、何かしら信じてたのでしょう、私にとっては届かない彼でした、振り返ることすら忘れて、友達が怖かったのでしょう、汽車に乗る
後ろ姿が友達を語ってた。行くたびかお土産ってくる悲しみをこらえてたのでしょう。傷つけることはしたくない、優しさがわかりすぎてバカ野郎、ほっといて欲しかった、それだけを忘れたのでしょう。最後間違ってバカ野郎、ほっといて欲しかった、それだけを忘れたのでしょう。これアルバムのメインタイトルにするほどの、表題するほどの曲かな。同じ繰り返しで盛り上がりもなく、すごくなんかだるい曲だなこれな。でこのアルバムの中のもう屈指の曲が夏休みだったんだよね。さっきのチャンチャチャンチャン、お墓を登っての、あの弾き方が斬新でかっこいいとさっき言ったんだけど、なんだっけ、愚かなる独り言、お墓を登ってでかいよっていうあれで、でまあそこでまあ軽くいい曲で、途中でやるこの夏休み、これがその夏休みのあのオンステージに夏休みが入ってるかどうかで、あのアルバムの価値が格段に違うんだよね。もう屈指の名曲、あの以降も数々の拓郎のヒット曲の中で最初の名曲が夏休みだと思うんだよね。それが拓郎オンステージに入っていて、青春の歌でもスタジオ録音の青春の歌でもそこそこまあいい曲あったんだけど、青春の歌もいいんだけどオンステージに入ってる夏休み、これがもう最高で、まあ あくまで俺の中での順位だけどね。麦わら帽子はもう消えた、田んぼのカエルはもう消えた、それでも待ってる夏休み、姉さん先生もういない、綺麗な先生もういない、それでも待ってる夏休み、絵に気つけてた夏休み、花火を買ってた夏休み、指折り待ってた夏休み。畑のトンボはどこ行った、あの時逃がしてあげたのに、一人で待ってる夏休み、
スイカを食べてた夏休み、水まきしたけ夏休み、ひまわり夕立セミの声。これね、昔アパートでこのギターでこれを歌ってたんですよ。2階アパートの2階でこれ歌ってたんですよ。ですよってなんで急に敬語で。1階に、ロックの店でエレキを弾いてる、まあ、ロックバンドのエレキギタリストが1階の、部屋に住んでいて、で、まあ、窓から俺のこうフォークギターでこれ歌ってる音が窓の外に一旦漏れて、この2階のその人の窓の中に音が入っていくわけですよね。なんか俺の歌を聞いてたらしくて、そのエレキアンちゃんが、まあ、ギターの練習、エレキギターの練習をなぜか、まあ、電気通さないで、でも結構響くんだよね、エレキの練習をアパートで弾いてて。でそいつがなんかちょっといろいろあってアパートの人間関係いろいろあって、若い人いろいろ住んでたから、友達の友達で、そいつが偶然俺と会った時に、その人はロックが好きなんだけど、夏休みだけはいいね、吉田拓郎、まあ、あんまり興味ないんだけど夏休みってあの曲だけいいね、なんか褒めてたことがあって、ギンギンのロックのギタリストも夏休み好くんだと思ってな思い出がどんどん終わっ過ぎちゃうね。日本人になりたい、これはどこに入ってたんだろう。これはオンステージ2かな。ある町に悲しい娘がいた、母親だけの女、混血娘のバラードというタイトルにもなってて、この本ではなぜか日本人になりたいというタイトル曲名になってるんだけど、ある町に悲しい娘がいた、母親だけの寂しい暮らし、日本人になりたい、日本人だと信じたい、娘の心は俺たちより美しい、ある夜悪い男のために混血娘と笑われて、日本人に騙された、日本人が傷つけた、娘の持つ血はお前たちより美しい、ある夜娘は星の光で汚された体を洗っていた、日本人になりたい、日本人だと信じたい、娘の心は日本人より美しい。あ、これ拓郎じゃないんだ。伊庭恵子、伊庭、
イニワさん、イバと読むのかな、イバケイコさんの作詞なんだね。てっきり拓郎作詞かと思ってた。大体あれかな、今日今回用意したのは古いあまり歌ってない曲はどっか行っちゃったのかな、なくなっちゃったのかな。あ、でも古いのあったな、あんまり歌ってないやつ。昔はこれ歌えたんだけど、好奇心っていう歌。街を出てみよう、今住んでるこの街が美しく緑に覆われた心のふるさとだったとしても、街を出てみよう、汽車に乗ってみよう、話をしてみよう、今話してるその人たちが優しく心打ち明けた愛すべき人たちだったとしても、話をしてみよう、知らない人の中で恋をしてみよう、今恋してるあの人がこれこそ私の心の人と信じれる素晴らしい人だったとしても、恋をしてみよう、もう一度すべてをかけて涙を流してみよう、今悲しみの中にあっても涙をこらえて生きてゆく強い人間だったとしても、涙を流してみよう、瞳を濡らしてみよう。雨に打たれてみよう、今幸せに浸りたくっても、また来る人生の街角で本当の幸せを見つけるまで。雨に打たれてみよう、外は雨が降っている。これも青春の歌に入ってたかな。今何十年ぶりで弾いてみると、そこそこいい歌だね。そこそこ失礼かもしれない。贈り物っていう歌、これは元気ですに入ってたのかな。じゃあね、元気ですよね、ペニーレインの入ってた、今はまだ人生に語らずに入ってたとぼんやり記憶してる。あの時僕はこう思ってたんだ、君に何かをしてあげられる、せめて歌ぐらいは歌ってあげられる、僕はギターを持ってたんだし、終わってたんだよ何もかもが、その時からみんな間違いだらけさ、もう行くよ、もう何も言えなくなった。あ、こんばんは。俺歌の歌詞のをいつも見てずっと歌ってんね。これ
訪問者がいてもほとんど気がつかないことあって、後で閉じてから自分の曲をダウンロードしようかなってこう再度見て、あ、こんなにコメント書いてくれてた人いたんだ今知ったみたいなことはほとんどそれなので、だいぶ失礼しちゃってるんですけどね、せっかく入ってきてコメントを曲ごとにパチパチとかなんかこの歌好きでしたとか書いてくれる人もうほとんど時差で後で知るので、ほらこのツイキャスで他の人の弾き語りとかたくさん見るんだけど、結構さ、なんとかさんパチパチありがとう、なんとかさんなんとかコインありがとう、なんとかさんいらっしゃいませ、なんとかさんおはようって、もう全部に愛想よく答える人いるよね。まあああいうとその入ってきた訪問者は自分のこと気がついてくれてうん、嬉しいなと思うんだろうけど、俺はなかなかあれだけこうサービス精神旺盛できないんで、もう、俺の場合はほとんどなんていうかな、誰も見聞きしてなくってもただこれテープレコーラジカセ代わりみたいな感じで自分の記録みたいな感じで歌うこと自体が楽しいからどんどん入れ込んで溜め込んでいくだけで、そこなんか SNS としての SNS 機能をほとんど俺は使ってないんで、だからおなんか知ってる歌歌ってるな、入ってなんかメッセージパチパチとかやってあげようかなって来てコメント書いてもおい無視かよみたいなお前こっちの俺の書いてるコメント見ろよみたいにそう思ってる人も結構いるんじゃないかなと思って、かなり失礼をまあいたしてるわけですけどね。まあでもこのスタイルはあんまり変える気ないので、ただただもう挨拶もそこそこにコメントに気がつくこともなくただただ歌って残しておこうという感じで、さっき歌ってた歌は何かというと贈り物、あの時僕はこう思ってたんだ、君に何かをしてあげられる、せめて歌ぐらいは歌ってあげられる、僕はギターを持ってたんだし終わってたんだよ何もかもが、その時からみんな間違いだらけさ、もう行くよもう何も言えなくなった、それから君の好きだった雪は誰かに歌ってもらえばいいさ、今は分かり合おう今は分かり合おうよって時じゃないんだ、これで少しは気が楽になく、これで少しは気が楽になるだろうね、笑ってたんだよ心の中で、僕にはそれが聞こえてくるんだ、捨てちまうよ君のくれたものなんて、それは小さな物語なのさ、暗い路地に吐き捨ててしまおう、だからとどまるよって言わさなかった、そんな君にも罪などありゃしない、もういいんだよそれだけで、住んでた町のせいにしちまえばさ、さよならは僕の背中に背負ってゆく、さよならは僕の背中に背負ってゆくさ、贈り物、これ離婚の歌だね、四角恵子のことをきっと歌ってるに違いない、僕の歌はさよならだけ、歌えるかな、これも大昔歌った、君が僕を嫌いにな、君が僕を嫌いになったわけは真実味がなかったっていうことなのか、
そんなに冷たく君の愛を置き去りにしたんて僕には思えない。だけどもやめよう。髪の毛を切っても何一つ変わらないよ。そんな僕頑固者、遊び上手はそんな僕頑固者、うん、もう一回こんな感じだね。君が僕を嫌いになったわけは真実味がなかったっていうことなのか。そんなに冷たく君の愛を置き去りにしたなんて僕には思えない。だけどもやめよう。髪の毛を切っても何一つ変わらないよ。そんな僕頑固者、遊び上手は誰かさんのもの。どんなに僕が君を欲しかったとしても、言葉がなければ信じない人さ。言えないことは勇気のないことかい。だからもうやめよう。静かな店も僕は好きなんだ。嫌いだよね君は。信じることだけが愛の証だなんて、借りてきた言葉は返しなよ。突き刺すような雨を降れ、心の中まで洗い流せ。忘れることはたやすくても、痛みを今は受け止めていたい。せめてこの街に恋を知ってる雨、恋を知ってる雨を降れ、慰めの前に優しい歌が街を潤し、君まで包んで優しい歌が街を潤し、君まで包んで運び去ってしまう。別れの時は僕は歌う時、僕の言葉は君へのさよなら。それが今の僕だから、君は嫌いになっちまったんだよね。寂しさは嘘だね。二人でどこへ行っても一人と一人じゃないか。触れ合いは言葉だと口癖だね。肩を寄せて歩くことにも疲れたんだよ僕は。なんとなく誰かに会ったらこう言ってやれよ。あの人愛をわからない人ね。それでさよならさ、思い出話が一つ増えたね。今度こそさよなら。これも四角恵子との離婚を歌った歌だと勝手に決めつけているけど、なんか別れをさウェットに言わずにもう怒ってるよこの歌詞全部で。それがまあ拓郎っぽいんだよね。よっぽど四角恵子に怒り心頭だったんだろう。向こうは向こうで拓郎に怒ってたんだろうけど、でもこう別れる